26秒間違い探し、せーのでドン。今回間違いはここ、どこかに隠れてます。リンコの歌が終わる前に見つけてね。実はスーパーハードが1個あります。合格ラインは3個以上、あと残り6秒です。ラストスパートはチカチカタイムです。はい、これにて終了。間違い探し、今回の答えはドン。いくつ見つかった？コメントしてね。チャンネル登録しといてま。